そう。ご機嫌だぜ。クション。パパだよ。わかる？そうちん。そうさん。そうさん。お腹真ん中、あ、大きい首だね、あんた。首ばっかしてるね。そうちゃん。あいつの鼻引っ張ってみて。ここで切ってもらえる。ここよりちょっと短い内側で切ってもらう。あっちの声の方が薄いから集中できないと思う。赤ちゃんで1個の音しか処理できない。うん、そうそうそう。節子の声がわかる？わかんないんだわね。ここがどのくらい音でここに入るのか、ちょっとこうなるのかわからんから。そうちゃん遊ぼう。全然わからん。本当の長さはここなんだわ。だけど、だからここより